い、まあ、ビクトリューゴの言葉、あの下の句があるんですよ、ビクトリューゴもね。それはね、お金がないこととか家族がいないことっていうのはピンチじゃないよと、うん、まさに独身貴族っていうように、もう上級貴族だから好きに振る舞えるし、身軽だから挑戦できるんだと、きっと持てば持つほどそれができなくなるよみたいなことが書いてあってね、うん、まあ、それがね、あの失望なのか安定なのかっていうのはまた解釈分かれるんですけどね、まあ、お金がなくてくじけそうな時に、あ、今ラッキーだなっていうふうに発想の転換ができるってことかもしれませんね。まあ、あのインターネットの世界に入った時、私も思ったんですよ。その世界のこと何も知らないから、何をやってもプラスになるなと思ったんですよ。はっきり言ってね、それまでやってきた麻雀ってのは何をやっても新鮮味がなかったし、何をやっても挑戦にならなかったんですよ。もうやり尽くしてきたんで、それこそ毎日やってますからね。でも無知の空間に自分がポーンと放り投げられた時に、何をやってもプラスになる、これはなんか得したような気持ちになりましたね。それが冒険だっていうふうに思いますけども、いってらっしゃい。